先頭8番サティスファイア、突き放してリードが2馬身3馬身広がりました。7番バンボリーナが追ってもう一度差を詰めてくる。外からは3番テクノエンジェル、大外からは5番のピコダイヤル、間から8頭、先頭からしんがりまで5馬身6馬身、ゴールまで600メートルを切りました。先頭単独8番サティスファイア、1馬身半差、7番バンボリーナ2番手、3番手に3番のテクノエンジェル、手を動かしながら2番手の外に合わせてきます。4番手集団2番のハッピータレイヤの外から5番のピコダイヤル、間から4番フィレタンが押し上げて、この後に1番エレファントライン4コーナーから直線です。先頭8番サティスファイア、突き放してリードが2馬身3馬身広がりました。7番バンボリーナが追ってもう一度差を詰めてくる。外からは3番テクノエンジェル、大外からは5番のピコダイヤル、間から1番のエレファントラン、内から2番ハッピータレイヤを持ってくる。前は変わる。7番のバンボリーナ先頭に変わって、外から3番テクノエンジェル迫ってくる。2頭が並んだところでゴール。